皆さんこんにちは。ここは JR 八王子駅改札口です。今回この動画は JR 東日本の座席未指定券を使ってきたってことでやっていきたいと思います。座席未指定券っていうのは実質自由席でどこに座っても問題ありません。今回はね、指定席を取らずに座席未指定券を使ってここ八王子から新宿まで特急列車で移動していきます。というわけで今回乗車していくのは15時11分発特急あずさ号新宿駅です。2番乗り場の方へ移動していきましょう。 JR 八王子駅の1、2番線にやってきました。で今回ね、座席未指定券ということで、ほぼ自由席ということで、どこに乗っても全く問題ないんですよね。今回はこちら、あずさ30号に乗って、新宿へと行こうと思います。座席未指定券というのは、富士海遊号、八王子号、青梅号も乗車可能、普通車、空席のみ有効、乗車前の座席指定も可能ということで、乗る際にね、これ指定席券に変更することもできます。乗る便が未定で、分かった際にね、これ指定を受けられるのでおすすめです。結構ね、座席未指定券おすすめです。マジか、なんか5分ぐらい遅れて運転してるみたいです。結構工程詰め詰めなんで、ちょっとでも遅れられると困ってしまうんですね。今回ね、座席の指定を取っていないということで、座れる保証はついていないんですよね。実質自由席です。どこに座っても問題ありません。で座席ランプは、ね、緑のところが座席埋まっているところです。赤ランプのところに、ね、座る必要があります。で黄色だとね、もうすぐ客が乗ってくるみたいな印ですね。15時16分5分遅れで八王子駅発車していきます。ランプのところだったらね、別に全く座っても問題ありません。座りますか。整備がね、8月3日ということで、帰省ラッシュの帰り袋の方になってるんですよね。なので、座席見せても使ってる人が多いため、通路にもね、乗客が溢れていますね。背面テーブルに書いてあるので、もう一回説明していきます。指定席特急券、座席未指定券、エキネットチケットサービスの特急券が必要です。指定席特急券ではご乗車いただけません。でこちらにね、ちょっと絵面が書いてあるので、ちょっと説明していきます。ランプが赤い場合はね、座っていいですよ。まだ今空席という状況で、黄色は次の駅から事前に取った客が乗ってきますよのお知らせのランプ。緑だとすでに指定席押さえてる人がもうすでに座っていますよっていう感じですね。だこういう座席未指定券の人は赤色のね、座席ランプ座る必要があるわけです。なのでここで現在座ってもね、全く立川から客が乗ってくるということもありません。結構ね、緑ランプが多いわけなんですよね。ちなみに座席未指定券だとね、ほぼ自由席と同じ扱いということで検出が来ます。ただ今回結構溢れるほどね、客が多いということで、まあ、今回はないんじゃないかと思いますが、まあ、通常機にはね、検出があります。ここに座ってる人とこちらに座ってる人が降りられました。なのでね、赤いランプに切り替わりましたね。これ黄色ランプに切り替わったらもう一度人が来るわけなんですが、赤ランプのままということでね、ここに座っていきましょう。こういうふうに自由席ということで好き勝手移動することができます。15時25分5分ほど遅れて立川駅発車していきます。窓側に座っていて、あったと思ったら次通路側にね、
映ってくるのも全然ありです。東京行き前向きます。この列車は5分ほど遅れているということで、待機させている快速列車にも遅れが生じてますからね。ドアが開きます。28時から29分、5分ぐらい遅れて終点の新宿にやってきました。案外座席に指定券を押さえてたら、途中から2人掛けがポツンと空いたりするのでね、結構おすすめです。ではこの動画をここで終わりにします。ご視聴ありがとうございました。あ、でも指定席が空いてる場合は値段変わらないので、こっちの方がおすすめです。バイバイ。